こんにちは。今日は胡蝶蘭のお話をします。はい、今この目の前にある胡蝶蘭はミディって言って、要するにちっちゃい原種に近いタイプですね。はい、普段贈答で使われるでっかい花のやつではなく、あちらはあちらでね、注文があれば取り寄せするんですけど、うちは普段育てるという意味の胡蝶蘭を扱ってます。あれも大きいのも十分育ちますですけど、なんといっても育てやすいこれミディの胡蝶蘭、ちっちゃい胡蝶蘭ですね。はい、これがもうぜひともおすすめなので、今日はそのお話をしたいと思います。白い胡蝶蘭有名ですけど、いろんな色あります。黄色もあったり緑もあったりで、こんな色も可愛い色もたくさんあります。胡蝶蘭を育てたいと思う方でしたら、ぜひともこのミディから始めていただいた方がまず間違いなく成功しやすいです。この胡蝶蘭っていうのはもう今品種交配だいぶ進みましてね、原種っていうのはなかなか見つからない時代になってます。まだフィリピンとかね、山の中に入って原種見つけたって言っておられる方もたくさんいらっしゃいますけれど、今現在日本で手に入るものはなかなか原種っていうのは手に入らないです。もう交配がいっぱい進んでまして、今ね、台湾なんかがそこら辺品種交配、が先駆者でずんずん新しいのを作り出してますけれど、この胡蝶蘭ね、なんかこう育てるのはちょっと難しいなっていうイメージが強いと思います。ですけどね、実際には昔の蘭の本なんか見ますと、高温性でだからこう温度がたくさんいったりとか、環境を整えるのが難しいとかいっぱい言われて、でちょっとこう蘭を育てたいなと思ってる人でもちょっと敬遠しようかなと思われがちな蘭だったんですけれど、今はね、逆にね、この蘭ほんと育てやすいですから、いっぺんチャレンジしてみたらと思います。どう育てやすいかと言いますと、だいたいこう飼われたり、それからもらった時にこういう形で、もうすでにこれ実はこう抜くとこういうふうにビニールポットに入ってて、でね、根っこも適度に回ってて、とで、まあ植え込み材料いろいろあるんですけれど、水苔で割ったり、それからこれはちょっとバークチップみたいなもので植えてますけれど、非常にかっちりと育ててる場合が多くてですね、あんまりこう品質のばらつきがないので、これからもらった後、手に入れた後でも結構簡単に育つことができる土台ができているというようないい素材なんですね。で、この大きな胡蝶蘭もありつつの、その中でこの小さいのがいいよっていうのは、まあ場所が取らないっていうこともあるので、環境が整えやすい。それから多少やっぱ原種に近いっていうのもあって、まあ無理な環境でも多少我慢してくれるっていうようなこともあって、もう圧倒的に育てやすいです。で、よく聞かれるのが、このお花、買いました、もしくはまあもらいました、この後どうしましょうと。花が順々に咲いていって、で順々に枯れていきます。はい、これもそうですけれど、後ろから見たら分かりますね。一番下から咲いていきます。これはね、原産地では大きな川、例えば甲賀とか揚子江とか、なんかそのものすごい大きな川の橋に咲いて、生えている大きな木の上に、ぴちゃって、着生って、かえってこう、しがみついて暮らしている場合が多いです。で、そういうところの環境っていうのはどういう環境かと言いますと、まず気温が高い。うん、
それから雨が雨季になるとバーッと降って、でその後はあのさっと乾くというか、まあ、あの地面に植わってませんから、あの余分な水は流れてしまう。それから川べりなので風が常に吹いている、うん、それから下からの水蒸気が上がってくる。この条件を満たせば意外と簡単に咲きます、でしかも昔はその条件を全部揃えなきゃいけなかったんですけど、今はね少々いい加減なもんでも育つように本当にきちっと仕上がってますので、うまく育てれば、例えば今日入手しました、この状態で入手しましたっていうと、多分次々花が咲き変わって、で新しい花芽も出てきて半年以上は絶対楽しめます、うん、うまくいけば株さえ大きければ、そうですね、1年間うまいこと言ったらずっと咲いてるよっていうふうに、あの育てることもできます。どうするかと言いますと、これ下から咲いていったお花が順繰りに下から枯れていきます。で全部咲きました。本当はですね、全部咲かせるよりも、まあ 2,3 輪まだこうつぼみが残ってるとか、あもうちょっとこれ開いたけれど開きもう開いたばっかりぐらいのタイミングで切った方が養分が取られずに済むんですけど、まあ、いくら私がそう言っても切ってくんないでしょう皆さんね、もったいないって思うから、はい、ですんで、まあいいですわ切らんでも、はい、で完全に枯れる一歩手前が理想的です、うん、で終わりましたとなった時に、わかります？この花の茎って、ね、花の茎ってここありますでしょ？棒が当たってますけれどね。でこの茎に袴みたいなこの節があります。ね、で1個、2個、これは1個、2個節がついてます。ここに。はい、でその上にここ3個目のところに枝分かれして花咲いてますけれど、まあこの1個2個の上でチョキンと切ります。まあ3個目でもいいんですけど、ちょっと背が高くなりすぎるんで、だいたい2個から3個目の節の上でチョキンと切ります。で切って、そっから直射日光はいらないんですよ。それが便利でしょ、はい、あの窓越しの日がガンガンに当たらなあかんとか、そんなことは一つもなくって、明るけりゃいいです、はい、で明るい窓辺 であんまり温度が急激に下がるところはダメですけれど、だからガラス窓のそばじゃなく、まあ、部屋の中一歩手前入ったところぐらいで、そういうところに置いて、で切った後そのまんま置いときます。もうちょっとなんか装置を作る気があるよという方は、先ほど言った自然条件を再現するために、まあ、これ鉢が、これ鉢穴開いてるな、だから下から水吸っちゃう場合があるので、これは下に受け皿か、まあたらいと言ったら、たらいは置けないでしょうけど、受け皿のちょっと大きいものに水を張って、直接つからんように何かこう台の上に乗せて、そしたら下から水蒸気だけは上がってくる、うん、で、もうちょっと頑張れるよっていう人は扇風機を回して、直接風当てないで、ここの壁に扇風機の風当てて、跳ね返りの風がやわやわ当たる、そんな環境が大好きですんで、その環境を作ってやれば本当に長いこと咲きます、はい、ですけれど、まあそこまで移しませんわね、うん、なんか綺麗に飾ろうっていう気がないような状態になりますもんね、ですから、まあ無理は言わないですけれど、大事なのがここに、この根っこのところにジャブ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 もうしょっちゅう水かけないこと。先ほども言ったように木の上にペチャってくっついてるだけですから、だから植え込み材料も何もないんですよ。土も何もないところに暮らしてるんですよ。ですからいつも根っこがびちゃびちゃに濡れてるのは大嫌いなんですね。
だから、あ、また忘れちゃった水やりっていうぐらいの人がうまいこと育てられます。それから店舗とかで一年中なんかこうエアコンがずっとついてるよと、まあもうずっとこう一定の温度を保ってて、でなんかやわやわした風が吹いてるよと、困るのはあとは直接の風当たると乾燥してしまいますんで、空中湿度が欲しいんで、あんまり直接の風当てずに、で、なんですかね、こう空中湿度だけ欲しいということで、葉っぱの表面に霧吹きをする、うん、ここにはかけずに、あまりかけずに、たまにはかけてもらっていいんですよ、だけどあんまりかけずに葉っぱの表面だけ霧吹きをする。花には絶対かけないでくださいね、傷みますから、はい、そういう風にしてると切った上のところからまたピューって新しいのが出てきて、また花咲きます。だからね、この棒がついてるのは、この針金の棒とかね、これ外すんですかってよく聞かれますけど、外していただいても結構ですし、まあ、外さなくても結構です。ただ外さないでこれ切ってしまったら棒だけが立ってる状態でかっこ悪いわという方は、鼻首がピューと伸びて、新しいのが伸びてきた時に、またそれ同じ場所に刺して、それで伸びていくに従ってゆるーくくくり止めていくっていう意味で棒を立ててもらうのは OK です。そうやって育ててもらうと結構次々と同じような花芽が出てきます。その1回切って2番目に出てきた茎、まあ、それに花が咲いてそれも終わったと言ったら、そしたらまたその茎の、私だったら下からもう一つ下、はじめ1個2個目のところで切ってますから、だからそれが終わったら今度この一番下の1個目のところで切って、でまたそこから出てきますっていうのをね、繰り返してなかなかいっぱい咲きますんで、それも結構簡単に咲くんですよ。それから窓越しの直射もいらない、これが便利じゃないですか、はい、でなかなか華やかということで、でラン育てたっていう充実感もありますし、意外と簡単に育ちますので、ぜひ皆さん、ぜひチャレンジしてみてください。 LINE でレモンズガーデンと友達になりませんか？お友達登録していただくと、レモンズガーデンから最新の情報をたくさん配信しております。でその中で、レモンズガーデンのグループに入っていただきますと、さらにコアな情報も配信させていただいております。ぜひ友達登録をお願いします。と YouTube のチャンネル登録もよろしくお願いいたします。